皆さん、最後までご視聴していただきましてありがとうございます。グッドボタン、そしてお気軽にコメントお願いします。毎週動画を発信をしておりますので、ぜひご覧ください。そしてチャンネル登録よろしくお願いします。次の動画でお会いしましょう。